ロート製薬公式 YouTuber のネバセイココロです。今日は早口言葉に挑戦してみたいと思います。生麦生米生卵、生麦生米生卵、生麦生米生卵。どや、何を一人ではしゃいだねんと思った方もいるかもしれませんが、私ロート製薬の社員として健康や美容の情報をお届けする YouTuber です。実は早口言葉は脳の老化防止や集中力向上にとっても効果があるらしいんです。さらに筋肉を動かすから顔痩せも期待できるんですよ。一人で手軽にできる健康法であり美容法でもある。そう、まさにこのチャンネルにぴったりなんです。あー、顔痩せたい。今回は早口言葉をやるんですけど、普通にやってもまあ面白くないので、オリジナルの早口言葉に挑戦したいと思います。まあというわけで、オリジナルの早口言葉をね考えたんですけど、私こういうの本当に苦手なんですよ。もうめっちゃ考えました。考えに考えを重ねて、考えに重ねて考え抜きました。一晩寝ずに考えましたし、睡眠時間を削って、みんなに怒られるかもしれないんですけど、もうめちゃくちゃ考えました。原稿用紙を何枚も何枚も丸めてしてました。そして思いついた早口言葉がこちら、ネバ麦、ネバ米、ネバ卵。なかなかいい早口言葉だと思いませんか？ネバ麦とネバ米とネバ卵なんで、具体的にイメージしちゃうとちょっと気持ち悪くなっちゃうので気をつけてくださいね。では早速ネバ麦、ネバ米、ネバ卵挑戦してみたいと思います。ネバ麦、ネバ米、ネバ卵、ネバ麦、ネバ米、ネバ卵、ネバ麦、ネバ米、ネバ卵。ドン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 。私お風呂でめちゃくちゃ練習したんですよ。お風呂で何回も何回も成功した時もあったのに。皆さんも挑戦してみてください。これ言えた人いるのかな。もしかしたら私はとんでもない激ムズ早口言葉を生み出してしまったのかもしれません。さあどうでしたか。脳の体操と顔の体操、一石二鳥ですよ。皆さんもネバ麦、ネバ米、ネバ卵挑戦してみてくださいね。バイバーイ。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画を見ねばと思った人はこちら、チャンネル登録をせねばと思った人はこちら、 Twitter を見ねばと思った人はこちらをチェックしてくださいね。ネバネバ言い過ぎと思った人はグッドボタンをよろしくお願いします。